こんにちは、健太郎先生のストレスに負けない健康大学へようこそ。私は医師の健太郎と申します。今日はゲップについて詳しく解説いたします。ゲップは胃や食道から空気や胃液が口から出てくる現象です。通常は無害なものですが、持続的なゲップや他の症状とともに現れる場合は、医師の診断を受けることが重要です。以下に1、初的なゲップに関する情報をまとめてみましたが、これは一般的な情報であり、個々の症状や状況には異なる要因が影響する可能性があります。ゲップについての一般的な情報。ゲップは消化過程中に胃や腸で生じるガスや空気が口から出る現象です。主な原因として以下のような要因が考えられます。1、食べ物や飲み物の摂取。食事や飲み物を摂る際に、口から一緒に空気が摂取されることがあります。これが胃で消化される際に、ガスとして放出され、ゲップの原因となります。2、飲食の速度。食事を急いで摂ると、空気を一緒に摂取しやすくなります。飲食をゆっくりと行うことで、ゲップの発生を抑えることができるかもしれません。3、炭酸飲料。炭酸飲料を摂取することで、胃内に溶けた二酸化炭素ガスがゲップとして放出されることがあります。4. 消化不良。消化不良が起こると、食物が胃内で十分に消化されずに、ガスが生成されることがあり、ゲップの原因となることがあります。5. 胃酸逆流。胃酸が食道に逆流することで、胃酸が口から出てくることがあります。これを酸逆流と呼び、酸逆流に伴って、ゲップが起こることもあります。注意が必要な症状。持続的なゲップや以下のような症状が伴う場合、医師の診断を受ける必要があります。1、胃痛や腹痛、持続的なゲップや腹痛がある場合、胃の炎症や病気が考えられます。胃潰瘍や胃食道逆流症が原因となることがあります。2、胸焼けや食道痛、胸焼けや食道痛が見られる場合、胃酸が食道に逆流している可能性があります。これにより、ゲップや胸の不快感が生じることがあります。3. 食欲不振、食欲が低下し、体重減少が見られる場合、様々な消化器疾患が関与している可能性があります。4. 血便や黒色便、血液が便に混ざる場合や、便が黒色を呈する場合、消化器出血の兆候であり、重大な問題を示す可能性があります。5. 吐血、ゲップや嘔吐物に血液が混じる場合、胃や食道に出血が生じている可能性があります。関連疾患。以下のような疾患が関与している可能性があります。ゲップのみの場合はあまり心配はありませんが、1、胃食道逆流症、胃酸が食道に逆流し、炎症や不快感を引き起こす症状です。2、過敏性腸症候群。腸の運動が異常なために、腹痛や腸の不快感が生じ、ゲップも含めて消化器症状が現れることがあります。3. 胃潰瘍、胃の内壁が傷つくことで、胃痛や胃からのガスの放出が生じることがあります。4. 消化管感染症、腸内でのバクテリア感染やウイルス感染によって、ガスの生成が増えることがあります。5. 胃がん、食道がん。悪性疾患が潜んでいる可能性もあります。まとめ。今日はゲップについて解説いたしました。ゲップのみの場合であれば、あまり心配はないですが、併存する症状があるときには、病気が隠れている場合もありますので、早めに医師の診察を受けましょう。医師は、患者の症状や健康状態を総合的に評価し、必要な検査や治療を提案します。自己判断やインターネットでの情報収集だけでは、正確な診断やアドバイスは得られませんので、適切な医療機関を受診することをお勧めします。皆さんの健康と幸福を願っています。動画を気に入ってもらえましたら、グッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。疑問点、質問はコメント欄にいただければ回答させていただきます。また、Twitter、Instagram、TikTok もやっていますので、概要欄にリンクがありますので、フォローしてもらえると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。